皆さんこんにちは、関口真由です。いつもご覧いただきありがとうございます。今日はカラフルで可愛いレインボーケーキを作ります。この動画が気に入っていただけましたら、高評価、チャンネル登録、ぜひよろしくお願いいたします。